Thank you.
私は今日ひばりが丘団地に住むお兄さんを訪ねてここの見学をするんですの。来月結婚して待望の団地生活を始める私と住代さんは事前に団地の勉強をしておこうってわけなんです。まず案内図を見ましょう。役場にマーケットに遊園地、管理事務所、いろんな施設があるでしょ。ほら、小学校もあるわ。団地は全く独立した新しい町なのね。ここが町役場の出張所。驚いた？大きなマーケットや商店街もできてるし、バスまで通ってるの。交番もあるのよ。おまわりさんがこうやってパトロールしてくれるんだから安心していられるわけね。ここは遊園地。広い遊び場があって子供たちも楽しそうね。あら、かけてくるのは兄さんちのしげるくんじゃない？さあ一緒に行きましょう。お兄さんのアパートはここよ。74号館の208号室。つまりアパートの2階で右へ8番目のうちなの。これが我が兄上鈴木三郎とその良き妻よし子お姉さん。玄関ではまず覗き窓を開けて来訪者を確かめ、おもむろに防犯チェーンを外すという仕掛け。押し売りなんかには用心深い設備で安心ね。玄関を入るとすぐお台所よ。
絶対押すなよ。Thank you.